巨人さん、巨人さん、勘弁してくれないですか。どうも、メンズスコーラと名乗る者でございます。本日ですね、もう衝撃的なね、ニュースが入ってきたんですけども、横浜 DeNA ベイスターズのね、梶谷選手、伊能選手、ソト選手のこの3人を、読売ジャイアンツがトリプル取りということで、獲得調査しているというニュースが飛び出てまいりました。しかもね、DeNA からすればね、なんと梶谷選手がほぼ、FA 権を行使することが確定ということで、とってもショッキングな内容の動画というふうになっております。いや、勘弁してくださいよ。まあまあ、ソフトバンクにね、4連敗はしましたけども、まあ巨人はね、非常にまだまだ戦力というものもあるかなというのは思いますし、3人やめてくださいよ、巨人さん。横浜 DeNA ベイスターズ、ベイスターズから戦力取っても意味ないですよ。パ・リーグからどんどん抜いてください、パ・リーグからね。まあまあまあ、3人獲得調査ですので、まあ、どんだけ獲得しても3人で、ね、一気に獲得するというものは現実的はないかなというのは思うんですけども、やめてください。ほんま、本当に勘弁してください。もうお願いですから、本当に勘弁してくださいという感じなんですけども、もしこれが現実になってしまって、梶谷選手、伊能選手、ソト選手の3人が巨人に移籍するという風になれば、もう DeNA ファンも絶望ですよ。もう、どういう風にね、もう来シーズンからね、もう1人でも、移籍すればショッキングなのに、それが一気に3人も移籍するってなったら、もうショッキングでは済まない内容になってきますので、これだけは本当にね、勘弁していただきたいなという感じなんですけども、本当に本当に、まずは、全員が、残留の方をしてくれること、さらにはね、もう巨人には行かないでほしいですね。せめてセリーグではなくて FA するなら、もうもしもパリーグ、ぜひ行ってほしい内容かなというのは思いますし、巨人さんもね、ぜひね、FA でね、獲得するのであれば、パリーグのね、出身の、ま、唐川選手とかね、松田選手とかね、FA しますので、そちらのパリーグの方からどんどんと戦力を抜いていってほしいかなというのは思います。もうこの以上ね、セリーグで足を引っ張り合うのはやめましょう。ぜひね、パリーグから戦力の方を抜いてもらって、本当に3人の、ね、方にはね、残留というものをね、していただきたいなというのは私の中のか、心の中で思っているものであります。お願いいたします。本当に勘弁してくださいということでね、今日はこんな感じの動画なんですけども、私の、ね、ちょっと熱意というものをね、伝えることができたかなというのは思いますので、今日の動画はね、終わっていきたいなと思います。この梶谷選手、伊能選手、外選手、残留お願いしますということで、こんな感じで終わっていきましょう。はい、ここまでご視聴ありがとうございます。よければチャンネル登録、高評価、コメントをよろしくお願いします。いつもね、こんな感じで撮っておりますので、まだ見てください。それでは、お疲れ様でした。さよなら、バイバーイ。新たな歴史、その名を刻め。梶谷隆行、仰いだ天、かっ飛ばせ、隆行。